ここは神戸市立王子動物園。兵庫県神戸市灘区の王子公園内にある動物園なんですよ。日本で初の太陽熱を利用したワニやコウモリの動物舎があり、自然に近い状態で動物たちを飼育しています。桜の名所としても有名なんですよ。ウサギやヤギと身近に触れ合える、動物と子供の国、遊びながら動物の不思議を学ぶ動物科学資料館など、園内は楽しさにあふれています。ちょっと短めのおみ足に丸いボディ、唯一無二のフォルムを持つ王子動物園のメスのジャイアントパンダ、タンタン。その可愛い姿と優雅な所作から親しみを込めて神戸のお嬢様とも呼ばれています。動物園のパンダが誕生日プレゼントをまさかのスルー、飼育員さんがけなげすぎると話題になるほどの人気ぶりです。